OK。ありがとうございます。なんか履いてくださいね。やけどしちゃう。絶対やけどしちゃいます。やけどが熱い。もう皮がむけてきました。熱い熱い。ありがとうございました。ほんまに熱い。これは熱いわ。水ぶくれ感。本当だ、すごい。超熱いですね。やばいですね。今日暑いですね。皮がぐにゃっていう感じが分かった。